教室の端から失礼します。私は奏、ご覧の通りちょっとぽっちゃり女子です。ちょっとですよ、以前はもう少しマシだったのに、これじゃ高校逆デビューだよ。こうなってしまったのは私自身の不摂生によるところも多いのですが、厳しい両親の方針で進学校を受験することになり、その受験勉強のストレスから逃れるために勉強しなきゃ、甘いものを食べると脳の働きが良くなるし、お菓子も食べた方がいいよね。おいしい、止まらない。勉強をしながら深夜でも間食を続けていた結果、このような体型になってしまいました。それでもとにかく目標としていた学校に合格し、やった、このまま明るいスクールライフが始まると、そう思っていた時期が私にもありました。あら、かなでさん、お昼そんなので足りるの？出ました、最近何かと絡んでくる彼女こそこのクラスのリーダーグループに属するラムさんです。また午後にお腹が空いてグーグー鳴らさないでね、迷惑だから。そんな、私お腹なんて鳴らしてなんて。あら、聞き間違いだったかしら、グーグーじゃなくてブーブーだったかしら。どうして私がこの人に目をつけられるの？思い当たるといえば、入学して間もなくクラスの親睦を深めるための球技大会で足を引っ張ったことでしょうか。自分がリーダーになって優勝したかったってこと。毎日のようにしつこいラムさんでしたが、おい、毎日うるせえよ。あら、アルト君、そうでしょ、毎日グーグーお腹が鳴ってうるさいわよね。そっちじゃねえよ、お前らのこと言ってんだよ。聞いてるこっちがイラつくんだよ。あら、私はちょっと話し相手になってあげてただけよ。私の後ろの席のアルト君はロンリーウルフ的な感じのちょいこわなイケメンです。話し相手？こいつの言うこともろくに聞かないで。そうよ、なんでかなでばっかり目の敵にするのさ。キーキーうるさいあんたの声は迷惑なんだよ。ま、今日のところはアルト君に免じて許してあげるわ。またね、アルト君。ありがとう。そう言ってくれたのはクラスメートのハルさんでした。私は計らずも強い味方を得たと思ったのですが、ラムさんの私への攻撃は続きます。おかげでストレスでまたお菓子の量が増えて、それは見事に体重に反映されました。あら、気のせいかしら、廊下が狭く感じるわね。ごめんなさい。あはー、奏がいたんだ、気づかなかった。視界にいっぱいで逆にわからなかったわ。塗り壁かっつーの。どうしてラムさんは私を目の敵にするの？何をするにしてもとりあえず痩せないと。私は一念発起してお菓子をやめてトレーニングとランニングを始めたのですが、期間限定のお菓子が出てる。新発売おいしいよ。すぐに効果は出ず、新商品のお菓子を見て心が折れそうにもなった。でも今食べたらダメ。おい、ここにいたのか。あ、アルト君、どうしてこんなところに。聞きたいのはこっちだ。なんであんたが俺のランニングコースでうろうろしてんだ？しかもその格好。ランニングコース？そうなんだ。っていうか私も最近ダイエットでもしようかなって。ま、そんなところだろうな。ほらよ。さっきの見てたの？恥ずかしい。恥ずかしがることなんてないよ。ストレスにストレス重ねると余計きついから、一つくらいどうってことないだろう。それじゃあ味見に一つだけ。おう、残りは任せろ。おいしい。アルト君がなぜこんなに優しくしてくれるのか気になって聞いてみた。実は俺もガキの頃太ってて、周りから結構からかわれてたんだよ。で、からかわれるのが嫌で体鍛えて強くなったら、今度はヤンキー扱いだよ。なんでだ？それは目つきが怖いからでは？だから体型をバカにする奴は許せねえんだ。で、なんかあんた頑張ってるみてえだから、俺のトレーニングのついでに応援してやるよ。ここ、俺のランニングコースだし。それから数ヶ月が経った。かなでちゃんおはよう。で、あれ？また痩せたんじゃない？そうかな。アルト君がお菓子を分担してくれたり、トレーニング付き合ってくれたりで、
なんとかダイエットの効果も出てきたのかも。なんなのよあいつ、アルト君につきっきりでトレーニングだなって。そういえばもうすぐ体育祭だね。かなでちゃんは何か出たい種目とかあるの？私は運動とか苦手だから、できれば目立たない競技に。二人三脚とか出ればいいのに。アルト君と。そんなの聞こえてっぞ。冗談だよ冗談。ところが、はい、クラス対抗リレーに出場する女子はかなでさんに決まりました。そんな、私、よりにもよって私は体育祭の目玉競技クラス対抗リレーに選出されてしまった。辞退しなよこんなの、ラムの裏工作だよ、不正だよ。何よ、証拠はあるの？証拠はないけど。結果がどうなってもいいのなら私走ります。じゃあ決定ね。どうしよう。辞退しちゃいなよ、どうせまたクラスの足を引っ張ったとか難癖つけるつもりだよ。そうかも。あんたは本当にそれでいいのか？私はせめてクラスのみんなの足を引っ張りたくない。うん、だいたいわかった。それから私は、はるちゃんとアルト君にサポートしてもらって、できる限りのトレーニングをした。そして、うん、すっかり見違えたね、かなでちゃん。なんだか恥ずかしい。なんか最近、かなでさんっていいよな。もともとそんなに太ってなかったんだろ。なんで？そして体育祭当日。やったー！私たちのクラス優勝だよ、かなでちゃん！私たちのクラスは、優勝することができました。うん。よかったね。なんで他人事なの？クラス対抗リレーでかなでちゃん頑張ったじゃん。だけどそこに、たかが体育祭で真剣になっちゃってダッサーい。クラスがお祝いモードになっているのにラムさんが水を差します。ね、アルト君もそう思うわよね。あんた何言ってんだ。それ何？ちょっとリレー走ったくらいで優勝に貢献した気になってるわけ？自分たちで推薦したくせに。私はクラスのために努力したけど、あなたは何か貢献できたとこはあるの？何よ、ちょっと痩せたからってみんなからチヤホヤされていい気分？そんな、私は何も。ダイエットだって男の気を引くためにしてるんでしょ、最低。私はただみんなの足を引っ張らないように、迷惑かけないようにって。私の涙がこぼれそうになったその時です。そんな言い方ないと思う。頑張ってる奴をそんな風に言うのは許せねえ。二人とも、なんでよ、なんでこんな奴なんかかばうのよ。俺は頑張ってる奴は応援してやりて、それに俺は頑張ってる奴が好きなんだ。え、好きって？ああ、俺は奏が好きなんだよ。それで告白ってやつ？キューなんだか大騒ぎになって体育祭は閉会しました。そんなことで体育祭以来付き合うようになった私とアルト君は、相変わらずお菓子を分けてもらっていた。ほら、今度は期間限定だって。あ、おいしそう。じゃあいつものように一個だけ。うん、油断は禁物だもんね。ごめんね、残りを押し付けちゃって。伝え方が違うから問題ない。お互い口下手な私たちだけど、何か共通するものがあったのか、馬があった。体育祭以来、ラムさんはすっかり絡んでくることはなくなった。それどころか、なんだかしょんぼりしているようになった。ラムさん、悪い人じゃないよね。ちょっとリーダー気質っていうのかな。ああ、あんなことされてよくそんなこと言えるな。なんとか仲直りできないかなって。人の話聞いてるか？まあ、奏がいいなら俺は構わないけど。それは、私たちは驚くこととなる。はい、私文化祭の実行委員に立候補します。それは今度行われる文化祭の実行委員を決める時だった。また仕切りたがりで出てきたの？クラスの大半がはるちゃんと同じ印象だった。私、高校の文化祭ってずっと憧れてたの。その文化祭を嫌な気持ちのままでやりたくないから、みんなとその協力してやりたいから。それは彼女の精一杯の言葉だった。私はそれを応援したくなった。ラムさんの思いはクラスのみんなにも伝わった。
あんたたちには文化祭、いろいろと手伝ってもらいたいんだけど。ああ、俺たちがあんたに協力するとでも？いきなり喧嘩モードです。ちょっと待って。とりあえず、話だけでも聞こうよ。私たちも文化祭はちゃんと盛り上げたい。よね。まあ、まあ。それで、私だって、悪いと思ってるのよ。だから、ラムさんは、もともとはクラスを盛り上げたい人だったのです。それが入学早々球技大会で勝てなかったのを、私のせいにしていたそうです。これまで私に辛く当たったことや、体育祭のことを気に病んでいたと、私たちに話してくれました。だから、ごめんなさい。体育祭からは、私たちの方こそ冷たい態度をとってしまって、ごめんなさい。え、かなでちゃん、それは人が良すぎじゃない？俺もそう思うぞ。だから、条件。クラスみんなで楽しめる文化祭にしてほしい。かな？それはもちろん。で、みんなの協力は？ラムさんに協力、させてもらうよ。かなでちゃんがそう言うんじゃね。ま、さっきの条件飲むなら、な。奏、みんな。こうして私たちは仲直りすることになったのです。文化祭もみんなの思い出に残るような素晴らしいものができました。そのお話は、またの機会に。ご視聴ありがとうございました。桜庭彩香です。今回のお話いかがだったでしょうか。いやー、アルト君がちょいワルちょいコワかっこよかったですね。こういう感じもいいなぁ。私その前から言ってますけど、カイリ君推しなので、多分ちょっと悪そうな感じ好きなんでしょうね。成田君ももちろん好き。まあみんなかっこいいですからね。そういう話じゃなくって、アルト君もね、基本はやっぱり優しく正義に熱くてっていう感じで、ただなんかこうちょっとしたところでヘタレっぽいというか、なんかうまくいかねーって、なんかこうへーっていうのを、私のせいかな、ま、なんかやることがちょこちょこあるなと思ったのが、今回はもうそれはなしで、心なしかいつもよりちょっとだけ低めのトーンでいや気持ちですよ、気持ちね、やらせていただいて、付き合ってからはなんとなくいつものデレの感じになっちゃったんですけど、まあそういうところも楽しんでいただけたら嬉しいなと思っております。いや、もう内容も最後までもしっかり入ってるっていう感じだったので、この後の素晴らしいものができた文化祭のお話、それはまたの機会にということでね、そのまたの機会のお話も見てみたいなって一視聴者としては思います。皆さんはいかがでしょうか。よろしければコメントでご感想等々お聞かせいただけますととっても嬉しいです。ということで今回もありがとうございました。よろしければ高評価ボタンやチャンネル登録お願いいたします。また推しキャラへの応援コメントもお待ちしております。そういえばプニ監督がなんかアンケート、推しキャラ好きなキャラクターのアンケートをなんか取っていて、人気があるキャラは連載を考えてるプニって言ってましたね。まあこの動画が公開される頃には締め切っちゃってるかもしれないですけど、今後もそういうのあるかもしれないですし、コメントでねいっぱい叫んでると、これもしかして採用あるかもしれないですよ皆さん。というわけでね、ぜひ応援してみてください。ちょっと長くなっちゃいましたけど、改めましてありがとうございました。また次回もよろしくお願いします。桜の漫画の動画を最後まで見ていただきありがとうございます。チャンネル登録、高評価ボタンを押していただけると制作チームの励みになりますので、ぜひよろしくお願いします。それでは次の動画でお待ちしております。